ロボットチャンネルどうもまとまたとてげるでーす。どうもパパです。どうもパパ、完全に忘れとる。どうもパパいます。チャンネルの100万人突破生ライブ参加してくださった皆さん、ありがとうございます。ありがとうございます。久しぶりの生ライブな、めっちゃ楽しかったな、うんうん、楽しかった。もうたくさんの方が来てくださってとても嬉しいです。感謝、感激、うん、あるある。コメントもめっちゃ言ってくれとった。そう、チャットな、読んでな。たけるくんかわいいとか、いや、言うてくれとったから、めっちゃ遊んどるけど、それグッズやで。生ライブで告知してたんですけども、ロボットチャンネル100万人突破記念のグッズが発売されました。今の時点ではね、まだ発売されてなかったんです。が、11月16日月曜日、まあ、この動画が出た日ですね、の6時、ちょうどこの動画が配信された時間から、概要欄のサイトの方、ムーのね、中のロボットチャンネルのページかなに、期間限定グッズが登場いたしました。はい。買えるのは11月いっぱいまでです。最終日11月30日かなの23時59分とか12時、夜の12時になるまでは買えます。どんなグッズかというと、さっきからめっちゃ遊んでるこのグッズなんですけども、はい、わたるくん、それは何ですか？ボールペンです。ここ、英語で書かれてます。これで100万人突破なんで、これ 100万の数字入ってますね。100万人突破した時のこのロボットチャンネルの、本当に今だけのグッズです。この絵はね、ロボパパ、ロボママ、わたるくん、たけるちゃんで、たけるちゃんがね、ちっちゃいロボットの、あの、ぬいぐるみを持ってるって感じですね。おもちゃかな？もう、めちゃくちゃ可愛いんで、ぜひぜひ、お願いします。あの、習い事行くときにこれで買っていたい。ちなみにこのデザインは何種類かね、候補があって、その中からわたるくんが選びました。はい、そしてたけるちゃんが言う、さっきからめっちゃぐるぐる回してるこれ、これはロボットチャンネル、そう、キーホルダーです。かわいいよな、めっちゃ、うん、こんな感じになってます。これ俺つけたいね。100万人限定のやつ、俺のやつにつけて、俺のどっかに。あ、俺これ使うから。俺これ使うから。使っていいよ。習い事に使います。ぜひぜひ、わたるくんとたけるちゃんとお揃いでね、皆さんも使ってください。はい。ロボットチャンネルもね、これ、はい、あの、サンプルでもらったんですけど、絵を描くために使います。もっと欲しいってなると、俺の習い事を買ってね、あの、こう買って手に入れないといけないので、俺の習い事のために使うの、これ買います。買います。ロボママも使いたいので、一緒に使うんだよ。みんなで使うんだよ。ちょっと取り合わせてくれますか。みんなで使うの、使ってるよっていう写真とか、まあ、コメントとか、話すことない、届いたよとかいうのをぜひね、コメントとか、あとツイッターとかインスタでぜひぜひ教えてください。楽しみに待ってます。はい、概要欄っていうのは動画の下にいろいろ、あの、書いてるメッセージがあるんですけど、いろいろ書けるとこがあるな。コメントでもなくて、ロボットチャンネルを書いてるところ、そう、もしかして開くみたいな感じで開くようになってるかもしれないけど、その中に URL 貼ってますので、ぜひぜひそこから見てご購入お願いします。はい、というわけで今回は100万人突破限定グッズの紹介でした。はい、みんなから使ってるよっていうコメントね、届いたよっていうコメント来るのを楽しみに待ってますので、待ってます。また UM でね、イベントとか開催されるようになりましたら、ぜひそれもね、会いましょう皆さん。会いましょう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 。バイバイ。バイバイ。会いましょう。会いましょう。会いましょう。最後まで見てくれてありがとう。他の動画も見てね。